ある？私はそうだな。でもこういうくしゃみできたら可愛いなっていうくしゃみだったらできます。いいじゃん。私普通のベーシックなハクションっていうのが多いんですけど、なんかたまにすごい可愛らしい感じで、かわいい。いません？なんかたまにいません？なんかそのへくちね。いやめっちゃ可愛いと思って。かわいい、立ち上がっちゃった。ちょっといらっしゃいません？なんかたまにこう日常生活で聞こえてくる。まあでも確かにそうなんかヘクチにヘクチいいな。ぜひ小野さんのレパートリーに。確かにこれでちょっとこの辺でするのがおすすめ。かわいいです。